長期分散投資のお金の相談についてご相談いただいてますね。何でも相談できる人が知りたいということですね。まあ、気軽に相談できる人、すぐに相談できる人、すぐに聞ける環境、まあ、気軽に聞ける環境が欲しいというのは、まあ、皆さん、当然ですよね。僕もそうだったんですよね。なかなかあの銀行の窓口の人とか、いわゆるどこかに所属しているほとんどの FP に相談しても、まあ特定の商品を最終的に進めてくるというのが、まあ、彼らの、まあ、手数料ビジネス考えたらしょうがないんですよね。なので独立しているお金の専門家というのを、まあ、YouTube とかですね、まあ、僕もお金の専門家として、まあ、海外のフィリピンとかですね、アメリカの、証券とかその辺の方詳しいのでご相談いただいてもいいんですけれども、まあ、あなたに会う人をですね、YouTube とかそういったところで独立した FP をぜひ探していただきたいなと。必ず独立しているというのを大事にしてください。フィリピン移住のですね、ご相談なんですけれども、マカティで、入浴できる場所どこでしょうか。まあ